これね、めちゃくちゃ評判いいんですよ。触ってる時もそんなあんま分からんかったけども、実際あ夏やなっていう感じ。これ人気の理由はね、生地ですわ。はい、本日ですね、こちらユニクロのカーゴパンツを買うなという動画をね撮っていきたいなと思います。ということで、いきなりですね先生パンチを食らわしたわけなんですけども、これまだ僕履いてません。だから買うなってなんで言ったんで言うと、ちょっと逆張りしてみたかった。皆さんインフルエンサーの方々、これめっちゃおすすめ、絶対買うべきみたいな感じで言ってて、なんかそういう話多いですよって聞かれたから、じゃあ逆に買うなって言ったら皆さん興味持ってくれるかなと思って言ってみただけなんで、これからいろいろ履いてみたりとかしていきたいなと思いますが、これねめちゃくちゃ評判いいんですよ。でね、レビューとか見ていったりしたら、僕が見た時99件レビュー履いてて 4.5 星 4.5 ってユニクロであんまりないんですよ。ユニクロってね、とんでもないもん作ってもやっぱり一定数変な評価書く人おるんですよ。だから結局3点なんぼとかになること多いんやけど、これ 4.5 そんなええのと思って。カーゴ自体がよく女性にインタビュー僕してますけども、女性のインタビューでも反応悪いじゃないですか。女子が彼氏とか旦那に履いてほしくないとか着てほしくないといえば、大体ミリタリーとかヴィンテージが上がってくると思うんですけど、なんでこのカーゴがええのっていうところでね、皆さんと一緒に見ていこうじゃないかというふうに思ってます。で、実はこのカーゴパンツ黒で重たいなっていう印象があるんですけど、実はこれ夏用でいいんちゃうかとかね、あとおじさんも OK なんちゃうかっていうお声があったんで、ほんまですかというところで履いていこうかなと思います。正式名称はですね、ワイドフィットパラシュートカーゴパンツという名前になっております。こちら L サイズで購入してみました。値段3990円。ちょっとね履いてみたいなと思います。ではですね、皆さん見てくださいね。こう YouTuber っぽくここね、パーンってやったら履き替える感じでいきますね。せーので、はい、ということで履いてみました。これね、確かにあの夏用ですわ。パッて見た時、触ってる時もそんなあんま分からんかったけども、実際あ夏用やなっていう感じ。イメージとしてはどんな感じっていうと、こういうパンツってこう分厚くてガサガサかさばってくるみたいなイメージじゃないですか。じゃなくて、どっちかっていうとね、ナイロンっぽい感じで、薄いナイロンみたいな、ノースフェイス言ったらバーサタイルショーツみたいな感じの生地感をカーゴパンツにしたようなね、履き心地かなと思います。実際生地の分配はどうなってんやろ。 66% がコットンで 34% ナイロンが入ってるので、やっぱナイロンっぽい雰囲気がやっぱだいぶしてますね。まあそれによって多分おそらく強度がだいぶあるんですよ。だからキュッてやっても、普通コットンのパンツとかだけやったらもしかしたら破れる可能性あるけども、まあナイロンも混合してるので丈夫さもあるというような感じかなと思います。でポケットの数がここに1個とこっち1個とで、お尻1個で両サイドに2つっていう感じかな。なんかシルエット的にはね、僕ね一番最初はこのノースフェイスのカーゴパンツ、これも今年出たばっかりなんやけども、まあカーゴが映えるっていうことでカーゴパンツこれ出てたんやけども、これに近いんかなと思ってたんですよ。じゃなくてイメージとしてはこのね、幼児兄さんにちょっと近い感じかなと思います。あの幼児兄さんもちょっとふわっとしてて、あ幼児兄さんってあの幼児山本さんの話ね。幼児兄さんも結構ふわっとしてでかい感じなんですよ。そしてこれサイズ僕 L なんですけども、ガボガボなんですよ。普段だいたい L ぐらいなんやけども、多分これやったら S でも全然いけるかなっていうぐらい、ウエストもめちゃくちゃ余ってるんやけど、ちょっと物入れたらねもうずれてきます。あのお尻丸見えになっちゃうぐらい緩いんで。レビューでもね、確かにワンサイズ下ぐらいがちょうどいいですみたいなこと書いてたんやけども、まあ確かにそうでしょうね。ワンサイズ下ぐらいで全然問題ないかなと思います。でここはちょっと賛否両論あるかなと思うんですけど、この裾のとこに紐あるんですね。これいる？ちょっと履き方が分からへんねんけども、どうなってるでしょうか。皆様これは合ってるんでしょうか。まあ僕はねこういうスタイルのあんま好きじゃないので、普段履くことはないんですけどもこれ合ってる？これ絶対間違ってるよね。例えばこれにね、大人の人なんかやったらこのグッチのねビットローファー合わせたりしたらかっこいいんちゃいますってなったりするけども、まあ僕はこういうスタイルも絶対しないでしょうけども、どうでしょうか皆様。ほら皆様、これなんということでしょう。グッチが泣いておりますね。完全にグッチ大泣き状態になってるんですけども、こんなコーディネートはしちゃダメですよね。ちょっと幼児兄さんの方一回履いてみたいなと思います。はい、とまあこれが幼児兄さんのやつなんですけど、幼児兄さんの方がちょっとやっぱ分厚いか。何が人気の理由かちょっと分かりました。もう一回見てもらいたいなと思うんですけど、はっきり言ってこのシルエット的にそんな真新しいもんじゃないと思うんですよ。カーゴパンツでこのゆったりしてる、まあ普通やなと思うけども、これ人気の理由はね生地ですわ。この生地感、一回近くのユニクロ行ってみてください。触るだけでは全然分からへん、はかな分からへんねんけども、これ実はね不思議と人間がね好きな理由があるんですよ。生地がね 66% コットンで 34% ポリエステルってか、あナイロンって書いてるじゃないですか。これ64クロスっていう名前でね、もともとアウターとかでよく使われてる生地のまあ繊維の割合なんですよね。で64クロスっていうところの有名なところでシエラデザインっていうのが有名なんですけど、まあ、それって人間がもうクラシックな昔から好きな着心地というかジャケットなんですけど、それがパンツに持ってこられたっていうところで、シルエットとかは普通なんやけども、生地感がちょっと真新しく感じるというか、やけどなんか懐かしい感じもする。なんでなんだろうな、それシエラデザインやんかっていうことで、おそらく人気になってるんじゃないかなっていうところになります。それ以外の仕掛けっていうのは基本普通なんですよ。もうポケットとかもボタンあってポチってつけるだけのやつ、特に新しい仕掛けがあるわけでもない、で縫製がすごい特にこだわってるわけでもない。じゃあなんでなのっていうと、まあおそらくこれ生地になってくるんじゃないかなと思うんですけど、ちょっともう一回念のために、ね、履いてみたいなと思います。はい、とまあこんな感じなんですけど、まあそんなにねめっちゃ悪いかって言われたらそんな悪くはないけども、まあ、僕
基本ショーツ履くので、あんまり夏にこういう長いパンツ履かへんし、このダボっとしてるやつとかも、まあ秋冬とかやったら全然いいんですけど、あんま夏場履くことないので、多分トップスはオーバーサイズに着た方がかっこいいかなと思います。僕はオーバーサイズ似合わないのでそういう着方しないんですけど、まあ、これでオーバーサイズでゆったり、落ちてたりしたらめちゃくちゃバランスもいいんじゃないかなと思います。ただデメリットとして、これ何がデメリットかっていうと、やっぱりね、ディティールとかそんなことどうでもよくて、やっぱナイロンが混合されてることによってものすごい火に弱い。だからキャンプ行くとか、あとまあタバコ吸うとかっていう方はね、気をつけていただいて、もう一瞬で穴開きます。これコットン 100% やったらなかなか穴開かないんですよ。ただ、ナイロンが混合されてることによってめちゃくちゃ火に弱くなってるっていうところもそうやし、あとそれ以上に、まあ、よくユニクロが使う伸縮性っていうのがもう全く入ってないので、あえてこれでかくしないと動けないんですよ。だからこれもうちょっと細くても良くないってなるけども、サイズを下げてくると多分動きにくくなってくる。例えば自転車乗るとかでなったりしたら、こうグッて突っ張ったりしてくるので、自転車とか俺乗らんやと、こうやって普通に歩いてる時とかデートの時とか履くだけでっていう方やったら全然いいと思うんですけど、まあ、ストレッチの素材がもう全く入ってないので、サイズをあまり下げちゃうと次は動きづらくなってくるっていうところがデメリットになるので、この2点ね、日がちょっと弱いっていうところと動きづらいっていうところがあるかなと思います。ではおすすめ人どんな人かっていうと、まあ、基本これは多分年齢層が若めな人に、相性がいいんじゃないかなと思います。だっておじさんがカーゴパンツ履いてダボダボでしてたりしたら、そりゃかっこいい人はええけども、普通合わへんじゃないですか。僕も似合ってないなと思うから、ちょっとそれどうなんかなとかって思ってくるので、でじゃあちょっと色変えようか言ってね、この下の黒をカーキにしてね、で上の服をね黒の T シャツにしたりしたら、お前軍隊かってなってくるんですか、お前ほんまの米軍かってなってくるから、やっぱり若い人はね合いやすいかなと思いますけど、まあ、30代以上は似合う人はいいけども、ちょっと要注意な感じになってくるんじゃないかなというふうに思います。あと女子受け悪いっていうところがね、僕の視聴者さんでよく出てますけど、皆さん気をつけてくださいということで、今回ユニクロのカーゴを買わせていただいたんですけども、これはね記事としてもね非常に面白い記事やなとかっていう反面、逆にカーゴ以外の選択肢がないというか、でかくしないと動きを担保できないので細いパンツが作れないっていうところが、開発側の多分デメリットであると思うんですけど、まあ、消費者としてはね、あこれでもうちょっと違うパンツあったらいいなと思うんやけど、実質問題作れないっていうところが、まあ、残念なところであるかなと思います。まあ 2% でもねポリウレタンが入ってくるとちょっと話は変わってくると思うんですけど、それこそね幼児さんとかで出そうと思ったらこんなん多分6万とかしてくると思いますし、まあ、ドメスティック系やったらね全然5万を超えてくるようなパンツじゃないかなと思います。まあ、ただ僕個人的にはあんま好きじゃないんですけどもね、そういったことで最終的には個人の独断と偏見で終わりたいなということで、本日ですねユニクロのカーゴパンツを紹介してみた動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。